Ako din, ako din, ako din. Sumunod na sa'yo. Ayan na. Kasi may pagkain ka.
Akyat kami. Pupunta kami sa gate. Gate ata yun. Dito na kami sa ni Kaika. Yay! Gawin ka na. Ah, sasakay pala dyan. Sasakay tayo dyan. 席の数に区切りがありますので、ご来席の方もご協力お願いいたします。レッツゴー。それではね、ゆっくり進んでいきましょう。できてきます。バイバーイ。みんながね、手振ってくれてます。バイバーイ。Hindi naman sila nakaharap。始まりました。パイロツアーですね。今日まだ結構朝早いということで、そんなに中に入っちゃいましょう。入りますよ。突入です。結構隣側に大きな馬が見えてきます。さあ、では左右
牛前のですね、反対側にはちっちゃな馬も見えてきます。ちょうど馬は朝ごはん食べております。はい、そしてその後は左側に羊がいっぱいいまして、今度はじゃあぜひ、はい、これトラクターここに連れております。お母さんからおっぱいをもらおうと。ほら、爪がでっかくて毛むくじゃら。さあ、茶色いのがですね、スペニッシュハイランドキャトルという牛です。で、ほら、このヤギから取れる毛なんです。まあ、このような、結構センターとかマフラー色最中なのでね、まだ綺麗に並んでる。それに2羽いるのがエミュー。エミューです。実はダチョウが結果がなくて、おいでーとかね、皆さんお見事してください。かゆいこれ、かゆいな。Ilan di na itong lumayo sa'yo. No, hanapin ako na siya. Ulo-ulo. 待って、ちょっと待って。ちょっと待って。May karot ko sa'yo. くっついてるみかるにsumunod na sa'yo kasi may pagkain ka hindi ka na tinigilan doon ka na kulay brown talaga hindi ka na tinigilanたまにこう前に行ったりすることで向きをちょっと変えたりとか羊の群れ自体を止めることもできます。イメージは牧羊犬が壁になる感じでして、さあ囲いが伸びてほしいな。よいしょ、よかった、見事先頭を縛ってくれました。合わせてみてください。入った後も皆さんご注意お願いします。さあ見えてきました、黒い牛たちですね。はい、黒毛和牛なんです。実は皆さん、この牛たち黒毛和牛なんですよ。はい、こんなのです。で、真ん中通り過ぎますと急にでっかくなります。Kakain na kami ng lunch. Dito kami kakain. Ayan, ihaw-ihaw. なりますので、こちら用にお願いいたします。 Sabone. Bye bye. Bye bye. Bye bye.